こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さん、お元気ですか？このポッドキャストでは、ネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。はい、ということで、今回のテーマは、味を表す日本語についてです。皆さん、味を表す日本語、どれくらい知っていますか？美味しいだけで終わってしまっていませんか？もちろん美味しいも大正解です。ただ、日本語にはもっとたくさん味を表す日本語があります。なので、今日はこのポッドキャストを通して味を説明する日本語をいくつか皆さんにシェアしていきたいと思います。それでは早速なんですけど、まずは基本の味5つご紹介していきます。まず1つ目が甘いです。これ皆さん聞いたことあったり知ってる方多いんじゃないでしょうか。甘いっていうのは砂糖とかの味に使います。他にも野菜とか果物とかそういった自然が持つ甘みにも使います。人参だったりキャベツだったりかぼちゃだったりそういったものにも甘いという言葉を使います。そして二つ目がしょっぱいです。これは塩の味に使います。このスープしょっぱいねとか、しょっぱい味の食べ物が好きですとか、こういう風に使います。そして三つ目が酸っぱいです。酸っぱいはお酢とかレモンとか梅干しとか、そういったものに使います。このレモン酸っぱいですとか、酸っぱい飲み物を飲みたいですとか、そういう風に使います。そして四つ目が苦いです。苦いはコーヒーとか薬みたいな味に使います。あまり美味しいものを食べた時に使う表現ではなくて、どちらかというとあんまり美味しくない時に使うことが多いかなと思います。ただ、たまに好みを話す時に甘いコーヒーよりは苦いコーヒーが好きですみたいに使うこともあります。そして5つ目はうまみ、うまいという言葉です。これ皆さん聞いたことありますか？うまいって美味しいっていう意味ですよね。美味しいものを食べた時に使う言葉です。ただ、この旨味っていうのは日本の深い味、出汁とかですね。そういったものに対して使います。なので、美味しいハンバーガーを食べた時に、これうまいはこれ美味しいって意味です。ただ、旨味がすごいとかっていうと、それは牛肉本来が持つ旨味を感じた時だったり、他にも、この味噌汁うまいねは、この味噌汁美味しいねって意味なんですけど、この味噌汁旨味がすごいねっていうと、それは出汁が持つ風味だったりとか、あとはお味噌の深い味とか、そういったものを感じた時に使います。和食とか食べると、旨味って感じませんか？和食とか食べると、美味しいだけでは表現できない味付けってあるかなと思ってて、この旨味っていう表現がすごく日本語っぽい表現かなって思うんですけど、その食材が持つ美味しさとかを感じた時に旨味っていう言葉を使うとすごく自然かなと思います。はい、ということで、まずこの基本の5つしっかり覚えていただきたいです。ここからはもうちょっとネイティブっぽい表現についてご紹介していきます。まず1つ目は濃いという言葉です。これ皆さん聞いたことありますか？これは味が強いという意味です。このシチュー味が濃いねとか、このステーキ肉の味が濃いねとか、そういった風に使います。そして2つ目が濃いの反対、薄いです。薄いは濃いの反対なので、味が弱い時に使います。これってあんまり美味しい時に使う表現じゃなくて、味が足りないなと思った時とかに使うので、あんまり美味しい時には使わないです。このスープ、味が薄いねっていう風に使います。そして4つ目なんですけど、4つ目はこってりっていう言葉です。これ聞いたことあるかな？どうかな？ラーメンとかによく使います。こってりっていうのは濃いに少し似ているんですけど、もう少し油が多くて重たい印象です。こってりラーメンが好きですとか、このスープこってりしてるねみたいな風に使います。そして4つ目、こってりの反対はあっさりです。あっさりって聞いたことありますか？これ結構使うのが、ラーメンってこってり派あっさり派っていう風に使います。私はちなみにあっさり派です。皆さんはどうですか？あっさりは、このスープあっさりしてるね。ラーメンがあっさりしているみたいな風に使います。
こってりと違ってあっさりはこのラーメン以外にもいろんなものに使います。そして次なんですが、味を説明するときには食感を説明することも大事です。これ皆さんに4つお伝えしていけたらと思います。まず1つ目なんですけど、1つ目はサクサクです。皆さんサクサクって知ってますか？よく天ぷらとか、あとは唐揚げとか、そういったものに使います。揚げ物ですね。サクサクな天ぷらとか、あとはこのコロッケサクサクしてるとか、そういう風に使います。そして二つ目がもちもちです。もちもちは名前の通りお餅みたいな食感に使います。もちもち口の中でしっかり弾力がある食感ですね。このお餅、もちもちしてるだけじゃなくて、もちもちの食感、麺とかパンとかそういったものにもよく使います。そして三つ目がふわふわです。ふわふわって聞いたことあるかな？どうかな？ふわふわはとにかく柔らかい時に使います。パンによく使うんですけど、このパンふわふわしてるね、みたいな風に柔らかさを表現することができます。そして4つ目がカリカリです。これちょっとサクサクと似てるんですけど、カリカリはもっと口で噛んだ時に音がするような食感のことを言います。カリカリのクッキーとか、カリカリに焼いたバゲットとか、そういった風に使います。日本語で食感を説明するときは、結構こういうオノマトペみたいな、音っぽい言葉が多いです。皆さんはパン食べるとき、もちもち派ですか？ふわふわ派ですか？私はちなみにふわふわ派です。皆さんの意見もぜひ教えてください。特に私、米粉っていうお米の粉で作ったパンがすっごく大好きなんですけど、皆さん食べたことありますか？なんかもし見かけたらぜひ食べてみてください。もう本当に食感もいいですし、味もお米本来の甘さがあって美味しいです。米粉パンおすすめです。はい、っていう感じで今日は味の説明について皆さんにご紹介していきました。皆さんいかがでしたでしょうか？皆さんは甘い食べ物としょっぱい食べ物どっちが好きですか？ぜひ今日シェアした言葉を使ってコメントで教えてください。それでは次回のエピソードなんですが、次回のエピソードは温泉のマナーについてです。私、最近温泉行ってきました。皆さん温泉入ったことありますか？私、温泉大好きなんですよね。なんですけど、偶然そこで温泉のマナーについて注意を受けている外国人の方に出会いました。日本人にとっては当たり前のマナーでも、海外の方からすると、こんなマナーがあるんだって思うこともあるのかなと思いました。なので、次回のエピソードでは、皆さんに温泉のマナーについてシェアしていきたいなと思います。それではまた次回のエピソードでお会いしましょう。またね。